12時、今12時過ぎで、12時半に今日はお迎えなので、今からちょっと銀行行って、お迎え行ってきます。帰ってきました。あと5分ぐらい、お迎えまでに5分から8分ぐらい時間があるので、洗濯物干してお迎え行ってきます。